日常演舞の食うた日記へようこそ。さて本日の食はこちら。ではごゆっくりお楽しみください。こちら UCC のレモネードコーヒーというものを飲みたいと思います。なんかありそうでなかった組み合わせですね。なんか紅茶だったらありそうですけど、どんな味なのかな、気になりますね。では飲んでみます。香りはそんなにレモンとかはしないです。ではチャンネル登録よろしくお願いします。レモンティーのコーヒー版かと思いましたが、それとはまた違いますね。でもこれはどうなんだろうって感じです。コーヒーの味は確かにするんですけど、どっちかっていうとラテとかに近い甘めの味でしたね。ちょうど、紅茶にいるレモンのフレッシュをコーヒーに入れたような、そんな味でした。酸味は確かに感じられましたが、もうちょっと強くてもよかったかなという気もしますね。なので、加糖と書かれていることもありましたのが甘さのいい理由だったのかもしれません。ただもうちょっとレモンが強い方が良かったかなということで、これはこちらの点数とさせていただきます。それでは雷に打たれるはしや好み人。怖い話ですね。雷に打たれないようにしたいです。というわけでご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞終演。お楽しみいただけましたか？もしそうでしたらチャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。ではまた次回の演目でお会いしましょう。